こんにちは、ガイコウジです。今日はですね、こちらのモビリティをご紹介します。日本最小最軽量、電動キックボードと同じメリットを持った特例特定小型原動機付き自転車、リッチビットシティ。折りたためてコンパクトでデザインが可愛いフル電動バイクになります。今日はね、こちらご紹介していきたいと思います。特例特定小型原付きっていうと、16歳以上であれば免許不要で、ヘルメットは努力義務で運転することのできる乗り物になります。このシティはですね、車道モードと歩道モードというものがあって、車道モードでは時速20キロ、歩道モードでは時速6キロで歩道を走行することができます。特定小型原付って去年ルールができて、電動キックボードによく採用されていましたが、今回ご紹介するのはフル電動の電動バイクになります。デザインもね、めちゃくちゃ可愛いですよね。特例特定小型原付のルールね、ちょっとザクッとね確認しておきますと、まずは車両用の信号機にはきちんと従うこと、通行止めや進入禁止などの道路標識にはもちろん従うこと、歩道または路側帯と車道の区別がある道路では車道を通行しなければならないとか、その際は自動車道も通行可能とか、結構ね細かいルールがあるので、ちゃんとね調べた方がいいと思います。あと例外的に歩道または路側帯を通行できる場合もあるんですが、こちらはですね、特例特定小型原動機付き自転車の基準をすべて満たす場合に限り歩道を通行することができます。すべての歩道を通行できるわけではなくて、普通自転車等及び歩行者専用の道路標識が設置されている道路に限られます。標識はねこれですね。この標識があるところは時速6キロ以下で走行することができます。あと歩道を通行する場合は、歩道の中央から車道寄りの部分、または普通自転車通行指定部分を通行しなければならないとか、歩道を通行するときには歩行者優先で、歩行者の通行の妨げになるような時は一時停止しなければならないとか、そういったこともあるので、しっかりね確認してから乗った方がいいと思います。じゃあですね、車体の方紹介して乗っていきたいと思います。まずパッと見てデザインめちゃくちゃ可愛いですよね。サイズはね結構コンパクトです。全長が125センチ、ハンドルの全幅は58センチになってます。ちなみにハンドルの高さ、サドルの高さは結構自由に変えられて、ハンドルは高さ 96.5 センチから113センチまで、サドルの高さは70センチから99センチまで変えることができます。適用身長は140センチから190センチとなっているので、幅広い方が乗れると思います。で、重さはですね、本体14キロ、内蔵バッテリーが2キロで、合計16キロ、折りたたむこともできます。後でね折りたたんでみましょう。シートはね、快適なスポーツタイプのシートクッションが採用されていて、耐荷重自体は100キロになっています。内蔵バッテリーはここに入っているんですけど、折りたたんでスポッと抜くことができます。バッテリーには鍵をかけることもできるので、盗難防止もしっかりねしていますね。バッテリーの容量は 36V 10.2 アンペアアワーで、内蔵バッテリーだけで30キロから40キロの走行が可能です。で、充電時間はだいたいね5時間。タイヤは14インチのタイヤになっていて、前後ディスクブレーキになっています。結構しっかりしたタイヤがついてますね。で、後輪にはモーターがついてますけど、モーターは 250W。 250W だとね、ちょっと頼りないのかなと思ったんですけど、登攀能力、坂を登る能力の検証では 600W のキックボードと同等の登攀能力が、実現されているそうです。今ここに並べているのはですね、右からレンジャーグリーン、真ん中が桜ピンク、一番左がシティブラックになってます。この他にゴールデンオリーブとスノーホワイトと、全部で5色展開ですね。リッチビットシリーズだと結構ねマットブラック採用されることが多かったと思うんですけど、今回はねツヤのある黒になってますね。これ聞いたところ、小型の車両のデザインだとマットブラックだとちょっと存在感がなくなってしまうので、あえてツヤありのブラックにしたって言ってましたね。結構かっこいいですね。そしてこの桜ピンクはめちゃくちゃ可愛い。ピンクとかホワイトとかは、女性が乗ってもかなり可愛いんじゃないでしょうか。でね、あとこのレンジャーグリーン、これ一番いいなと思ったんですけど、めっちゃ可愛いですよね。なんかアウトドアでの使用にも映えそうなこのカラーリング、すごくねいいと思います。ちなみになんですが、組み立て不要、 100% 完成車で届くので、簡単なネジ締めとペダルの調整だけですぐに使えるそうです。あとね、メンテナンス店舗は全国に200店舗以上あって、それも安心ですね。車体のね全パーツが実質基準クリアしていて、かつ PL 保険もついていて、12ヶ月のメーカー保証もついているということで、こちらも安心のポイント。しかもね、以前紹介した特定小型原付扱いの電動キックボードES1 Pro っていうね、6000台以上販売実績のある電動キックボードなんですけど、そちらを扱ってるねアカリエさんの新しい電動バイクということで、それもね安心なポイントだと思います。電動アシスト自転車じゃないので、サドルの部分はね回らない、ここは置くだけのタイプになります。折りたたむ時にはペダルの部分も折りたたむことができますね。で、これはねサンプル品なんですけど、
結構しっかりね、ちゃんとこういうコードの配線とかもしっかり作られてるような感じなんですけど、この辺も、完成品になるともっとすっきりとデザインが洗練されるそうです。前後の車輪にはこういうカバーもついていますね、泥除けで、保安部品の方も見ていきましょうか。リフレクターとテールランプ、テールランプかっこいいですね。でサドル、ここのレバーで簡単に調節することができますけど、マックスの低さがここに出っ張りがありますけど、これは必要以上に下がってナンバーが見えなくなるのを防止してくれるそうです。前の LED ライトの方にもリフレクターがついてますね。で、ここから折りたたむことができます。この折りたたみもこっちの折りたたみも安全装置がついてますね。簡単にはバタッとね、折りたたまれないようになってます。ハンドルの高さはここで調節することができます。これもね、ワンタッチのレバーで簡単にできますね。で、ブレーキがあって、ウィンカー、ハンドル周りも見ていきましょうか。電源オンしてみましょう。オン。大きくて見やすいディスプレイですね。数字が大きい。歩道走行モードと車道走行モード切り替えることができて、今歩きのマークになっているので歩道モードですね。歩道モードだとウインカーの LED が緑に点滅しますね。止まった状態で電源ボタンを2回素早く押すと車道走行モードに切り替えることができて、そうすると LED は点灯になります。ウインカーはこちらですね。ウインカーもね、しっかり明るく光ってくれてます。テールランプの方にはウインカーはついてないですね。赤く光ってます。ブレーキをかけるとブレーキランプが点灯してくれます。電源をつけると自動で LED は点灯してくれます。ベルもついてますね。車道走行モードではスピードメーターとライトの点灯と、あとオドメーターで、ここの表示がスポーツになります。歩道走行モードにするとトリップメーターが見れるみたいで、一番下はバッテリーの残量ですね。でスロットルは電源ボタンのこの部分、このレバーを下にやると進んでくれます。じゃあ折りたたんでみましょうか。折りたたむとね、相当コンパクトになります。サドルを下げて、ハンドルも下げて、ハンドルを折って、車体も折る、ペダルも畳んじゃいましょう。これで OK。 16キロだとやっぱりかなり軽い感じしますね。そして相当コンパクト。こうして折りたたむと高さ54センチ、幅が68センチまでコンパクトになります。相当ちっちゃいですよね。本体バッテリーは折りたたみのこのボディの部分に格納されていますね。ここに鍵を挿してロックを解除しないと引き出せないようになってます。いや、コンパクトでいいなぁ。じゃあ実際に乗って走行レビューしていきましょう。さあ、じゃあですね、実際に乗って行ってみましょうか。車道走行モードに切り替えて乗っていきます。後ほど歩道モードにして乗っていきたいと思います。よし、レッツゴー。すごい、走り出しはね、滑らかで結構パワフル。ちなみに特例特定小型原動機付き自転車は右折するときには必ず2段階右折する必要があるそうです。ここを一旦右折してみましょう。ゴー。一旦ですね、こっち側に来てくるっと回ってウインカーを消す。青になったら直進します。レッツゴー。速度は20キロまでしか出ません、左側が歩道で、路側帯と車道とある場合は車道を走る必要があります。今は緩い下り坂なので、あんまりねパワーを必要と していませんが、スロットルをずっとひねっているとピーとなってですね、手を離してもオートクルーズモードみたいに自動で進んでくれます。これはね結構楽でいいですよね。ずっとここを押していなくても進んでくれるので結構楽です。で乗り心地としてはですね、クッションがふかふかでなかなかいい感じ。タイヤも14インチで、あんまり細くない、まあしっかりしたタイヤがついてるので路面のボコボコとかでもあんまり気にはならなそう。さあ、平坦な道になりましたね、20キロでの走行をキープしています。
20キロだと、車とかバイクの流れの方が当然速いので、どんどん追い越されていきます。ただ移動速度としてはそんなに遅くないかな、自転車漕いでるのとそんなに変わらない感じではありますね。あの青い看板が、この看板があるところでは歩道モードで走行することもできます。ということで、歩道モードで歩道を走ってみましょう。完全に停止して電源ボタンを2回押すと歩道走行モードに切り替えることができます。こっちに戻りましょうかね。歩道モードでは時速6キロで走行することができます。またピーッと鳴ったので手を離しても勝手に進んでくれますね。時速6キロだとだいたい歩いて散歩している時と同じぐらいの速度になりますね。でこの場合は歩道の中でも真ん中より車道側を走行する必要があるそうです。この看板があれば歩道モードで走ることができますね。車道モードで走る場合は路側帯よりも車道側に出て走る必要があります。歩道で使えるっていうのもね、とても便利ですよね。早く移動したい時は車道を走って、でゆっくり行ってもいい時は歩道モードで時速5、6キロで走るっていう使い方もできますね。これはすごく便利だと思います。ということで、じゃあですね、次はちょっと山道の方行って走攀能力、坂道どれぐらい登れるのか検証していってみましょうか。さあ再び車道モードで使っています。まだ山道じゃないんですけど、徐々に、上りになってきましたね。今緩い上り坂ですが時速20キロをキープしています。自転車専用通路なんかがあるときは、そちらを走行することも可能だそうです。フル電動自転車はやっぱり楽で楽しい、気持ちいいですね。ちょっとビュンビュン追い抜いていただくのが申し訳ない気持ちもありますけど、これから電動キックボード、電動バイクでも特定小型原付が結構増えてくると思うので、今はまだそんなに認知されてないんですけど、増えてくればこれがまあ当たり前になってくるので肩身の狭い思いはしなくても済むのかなと思いますけども、まだね特定小型原付自体がとても少ないので、遅いなと思われてクラクション鳴らされるとかそういったこともあるかもしれませんね。ちょっとここはね結構急な坂なんで、ここ一回下ってこの坂を登ってみましょう。じゃあ下り切っちゃいます。おお、ここでブレーキ、ブレーキはねしっかり前後ディスクブレーキで安定して効いてくれます。こういった坂道では下り坂は特にスピードが出やすいと思うんですけど、20キロ以上にならないように注意する必要がありますね。じゃあこの辺からですね登り始めてみましょうか。結構急ですけど登り始めましょう。 GO! おー、パワフル前輪浮いた。ゆっくりねスロットルを回し始めた方が良さそうですね。結構パワフルだから。 GO! おー、スイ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 、楽々登ってます。さあ今オートクルーズが発動しましたね。速度は14キロ15キロぐらいで、登ってますね。まあまあの坂なんで、20キロは出ないみたい。さあここからちょっとだけ勾配が緩くなります。16キロ17キロ18キロ19キロ20キロまで出ました。勾配の緩い坂だと20キロまでしっかり出てくれますね。でこの後ねまた勾配がきつくなるので少し速度は落ちるかもしれませんが、走攀能力の検証を引き続きやっていきましょう。モーターは250ワットなんですが、検証では600ワットのモーターの電動キックボードと同等の走攀能力があると実証されているので結構パワフルだと思います。さあここからちょっと勾配がきつくなってきますがどうかな。16キロで進んでます。これは楽だな。やっぱフル電動楽ですね。これ特定小型原付これからね乗る人増えてくると思うんですけど、あ、9キロぐらいになったけど結構ここ一番坂がきついんで頑張れ頑張れ。あ、でもね余裕で登れそうです。いやー、特例特定小型原付ね、これからどんどん増えてくると思います。16歳以上が免許なしでヘルメットも努力義務ということで、かなりね扱いやすいというか、
乗るハードルが低い乗り物になっているので、これからねどんどん増えてくると思うんですよね。ヘルメットに関しては、まあ、努力義務ということですけども、ヘルメットはねやっぱり着用した方が安全かなと思うので、キックボードにしてもフル電動バイクにしても、努力義務とはいえヘルメットかぶった方がいいかなという感じですかね。僕はそう思います。じゃあ戻りましょう。乗り心地としてはね結構楽しいです。コンパクトだけどパワフルで、しっかり坂も登れるし、まあ漕がなくていいんで楽ちんですよね。とってもね楽しいです。さあ戻ってきました。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今日はですねリッチビットシティという特例特定小型原動機付き自転車フル電動バイクをご紹介させていただきました。気になる方はですね現在幕開けのキャンペーン行われていますので、概要欄ぜひチェックしてみてください。いやこれね結構また売れるんじゃないでしょうかね。特例特定小型原付きって免許なしヘルメットなしで乗れるということで、16歳以上でね乗れるっていうことで、すごいねハードルの低い電動モビリティだと思うんですよね。でしかもそんなにねバカ高くないんで、車体自体も結構これからね電動キックボードモデルと、まあフル電動バイクモデルどちらもね増えてくると思います。はい、気になる方はですねぜひぜひチェックしてみてください。またこういった可愛いモビリティ、便利なモビリティたくさん紹介していきます。ガジェットとかドローンの動画も作っていきますので、今後も一緒に楽しんでいただけるという方はぜひチャンネル登録お願いします。さよなら。